こんにちは、静岡ナビチャンネルです。いつもご視聴ありがとうございます。今回は静岡県島田市金谷に来ております。皆さん、今日はお待ちかねのラーメン店のご紹介です。さあ、この地域ではすごく有名なお店なんですよ。さあ、こちらです。ラーメン麺創新になります。店舗の入り口や駐車場は住宅街で、大通り沿いではないのでご注意してくださいね。こちらは皆さんご存知の通り、多くのテレビや雑誌で取り上げられている超有名店ですので楽しみです。本日は初めてなので、シンプルに丸鶏中華そばをいただきたいと思います。さあ、では早速お邪魔していきましょう。こちらのお店は食券機での注文ですね。現金のみですのでご注意くださいね。さあ、店内はカウンター席が14席ほどありますね。常にお客さんが埋まっている状態なんです。オープンが9時なんですが、間違いなくお客さんが並んで待っている状態ですので、心してくださいね。店内はすごく明るくて、白い壁に木目のカウンターがすごくおしゃれで素敵なんです。カウンター席なので作っている様子が間近で見ることができますよ。はい、早速ラーメンが出来上がりましたよ。うわー、美味しそうです。さあ、こちらが丸鶏中華そば1000円になります。見てくださいよ、めちゃくちゃ綺麗なラーメンですよね。すごい綺麗。うわー、なんか食べるのがすごくもったいないですよ。ではスープからいってみましょう。見てください、このスープ、スープの色味がとても綺麗なんです。香りも良くて、鶏の旨味が口の中に一瞬で広がります。具材はメンマ、煮卵、肩ロースと鶏胸肉の2種類のチャーシューとネギです。メンマがかなり極太で柔らかくて食べ応えがありましたよ。肩ロース肉のチャーシューの赤みが残るこのレア感がすっごいたまりません。鶏胸肉のチャーシューってすごく珍しいですよね。食べた瞬間に柚子の香りがすごく鼻を抜けてくるんですよ。最高です。麺はですね、細麺でパツッとした歯ごたえがあり、スープとよく絡み合う最高の麺なんです。チャーシューに戻るんですが、チャーシューは低温調理されていて、肩ロースはもっちり、胸肉はパサつきなしです。全体的にものすごくバランスが取れていて、とっても美味しいラーメンでした。これは癖になるのが分かりますよ。またね、食べたくなる味です。これは並んで食べる理由が本当分かりました。いやー、美味しかったです。ごちそうさまでした。次は気になる煮干しそばも食べてみたいと思います。はい、本日の動画は以上になります。皆さん、いかがだったでしょうか。今日ご紹介したお店はラーメン麺創新になります。ほんと、ここのラーメンの味は間違いありません。行列ができる理由も分かりましたし、今日本当に食べれて良かったと思います。ごちそうさまでした。この動画が良かったと思った方は、グッドボタン、高評価、チャンネル登録をよろしくお願いいたします。コメント欄にコメントをいただければ、やる気と元気につながりますので、ぜひよろしくお願いいたします。返信も必ずいたしますので、ぜひコメントしてくださいね。これからも静岡のことをどんどんご紹介していきますので、ぜひチャンネル登録をして待っていてくださいね。
ではまた次の動画でお会いしましょう。バイバイ。